日本一 DJ ホワイプレゼンツよさあ始まりました。俺特殊能力あって、やっぱりやっぱ人間って誰しもそういう才能持ってんよ。例えばさ、走るのが速い、野球が上手いとか、脇が臭いとかそう俺相手のくしゃみを止めることができる能力。ああ瞬間移動未来予知相手のくしゃみ止めるそうこの三大超能力能力系には最強。300年に1人いつやば結構俺やあ、くしゃみでそう何やダメこれしたらくしゃみ止めるでしょ。これガチでくしゃみでそうってやったらこれはガチくしゃみ出して俺出せるんですよ。顔の前に持ってっけどそのままもし止まらなかったらくしゃみるんですよ。確かにそれは特殊能力最もまで自分でハードル上げますねちなみに何人ぐらい止めていったみんな620人ぐらい。そんな止めたのもった本当は6人ぐらい。 6人止めただけでもすごいやんこれ。そういやガチやばいよすごいよ。そういやすごいよガチ2回ぐらい社長のくしゃみ止めいや俺止められたことあるこれゴチうんマジで行こじゃあなんかティッシュかなんかいるじゃあ僕小指でだけ小指でできるそういう特殊能力これ特殊能力はっきり小指で鼻の内側の硬い部分あるじゃないですかあそこをするんですよ。それ腫瘍とかやないと。一回やらせてみますこいつの特殊能力が本当かな本当だすげえ全然脱線するんやけどこいつの鼻めちゃめちゃでかいこいつの鼻貯金箱ないねそれ何円玉する10円玉やったら入る貯金できるチョリーンすげえマジでやべえ。特殊能力者やあ1円とか余裕すぎるダメんだ俺は500円入るの500円入んないいや入るよ。それはおかしいやろもらうよ入ったらいやいいよいいよ。いや入らん500円多分ちょん切れるちぎれるとかじゃなくてちょん切れる切れる500円入ったら財布いらんやんもう500円で何ができるお前のオナニー動画や。また鼻から10円出すやつ初めて見た痛い続きに戻ろうよ1円入るかやってみていい1年ぐらいいやちょっと待っていやちれそうちょん切れるちょん切れるあ1円はいくほこたて絶対にくしゃみを小指でする男 VS 絶対くしゃみを止めれる男ブリナブリドゥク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 俺はチンタくしゃみするみんなくしゃみする前からそれはやばい集中できるじゃあ手相だったら手挙げて。手挙げる前にくしゃみしたらそれはもう金庫25年な。その頃にはもうレペゼン地球ないよ残されたのはそんなギリギリでずるいやん。だって行きそうもさ度合いがあるやん。確かにチンコなんて9割5分のやつ今やけ同時にやろう。止まったし超能力ややらせじゃないってね。俺は超能力者じゃないからこれを使わせてもらう第2回戦いいよ止まった一歩せ。止まったあ今手伝ったのにもう一回やっていいなんとしたのらしいよ何はいもうやばい止まった耳かけない俺普段鼻ほじりすぎるけどさガリガリって言うけどさ普段ここぞとばかりにめっちゃガリガリ鼻ほじりよけ逆にフェザータッチがね。チャンネル登録してねチャンネル登録してね